先週土曜日、富山県にある小さなパン屋さんでライブを行っていたのは地元の兄弟ロックバンド、サハジ。ローカルバンドと侮ることなかれ。実はこの2人、今年1月、日本ではなくイギリスで CD デビューを果たしました。すると前衛の音楽チャートでアリアナ・グランデやビートルズなどそうそうたる顔ぶれの中、いきなり8位にランクイン、大ブレイクしてしまったのです。もう触れたね、まさかトップ10入りするとは本当に思ってなかったね。思ってなかったです、うん。世界的バンドオアシスなどを手掛けてきた音楽プロデューサーも大絶賛。サハジの演奏にみんなが度肝を抜かれた。彼らの音楽は世界に訴えかけるよ。日本ではまだ無名ともいえる彼らがなぜ世界に羽ばたくことができたのでしょうか。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。フジテレビ目覚まし8です。サハジの西田翔太郎です。よろしくです。サハジはボーカルでギターの兄西田翔太郎さんとギターの弟陽志郎さんの兄弟バンド。音楽好きの両親の影響で2002年小学生時代にサハジを結成。バンド名は自然に成長するという意味のサンスクリット語からつけたといいます。同じく兄弟で活躍したイギリスのロックバンドオアシスに衝撃を受け、路上ライブをするように。全くお小遣いなしになっちゃって路上ライブでやって、もうみんな小銭とか入れてくれるんですよ、うん。それでね、機材買って、そう、機材買ってましたね、兄翔太郎さんの小学校の卒業アルバムには、成人になる前にはもうデビューしていると思います。絶対有名になってる。音楽で頑張る。転機は兄が16歳、弟が14歳の時。結成4年目でレコード会社と育成契約。もう少し優しくしてよ。翌年富山の山王祭りでライブを行った時には、世界に通用するロックミュージシャンになって超ビッグになりたいです。しかしそれからおよそ10年間芽が出ず、鬱屈とした思いを抱えていた2人は2020年に大喧嘩。およそ1年連絡を絶つことに。その間、兄翔太郎さんが取った行動がビッグドリーム実現への鍵になったのです。それが、本当にいろんな人に送ってましたね。何年ぐらい送りましたか。いや本当に分かんないです。 SNS を通じて世界中の音楽関係者に片っ端からアプローチ。すると2022年の秋、運命の歯車が動き出します。有名音楽プロデューサーニック・ブラインとのコンタクトに成功。俺たちサージなんだけど、まあ、兄弟でやってて、って今度10月にイギリス行くから、うん、会えないかなっつって。兄弟2人は一縷の望みを胸に急遽イギリスへ向かうことに。直前の SNS では、荷造り終了、いよいよだ。高まる期待、そしてついに大物プロデューサーと対面の時が。イギリスの大物プロデューサーの前で曲を披露することに。
したん、なんか泣いてる感じしたね。そういう風に見えたよ、見えたんで、で、ニックは素晴らしいって言ってくれて大絶賛され、トントン拍子にレコード会社との契約が決定したのです。バンド結成から20年、まさに夢をつかんだ瞬間、最初に連絡を取ったのは2人に音楽を教えてくれた父親でした。ジェイズだったらもう目の色変わっても、あのロックフィルム作ったあの兄弟にもあったから。サハジの CD デビューを決めた音楽プロデューサーのニック・ブラインさんを独自取材。彼らにはすごい才能がある。イギリスで成功したと分かればきっと日本人も目を覚ますでしょう。プロデューサーの前で演奏を披露してから1年3ヶ月、2人は今年1月に全英デビューを果たすと、音楽チャートで8位に入る快挙を達成。来月からはロンドンツアーも決まりました。日本を飛び出した才能が世界の舞台で花開いたのです。本当にスタートなんだよ。なんかグラミー取らなきゃ意味ないなって思ってるんで、本当に絶対取れると思ってるんで、いや俺が取ります。